優勝でこのスピーチができるということで、ものすごく寒いですけど、ほっとしました。30年前、サッカーを始めて、地元のアレッシーというチームで背番号4番をもらいました。そこからサッカー人生が始まり、今日引退するんですが、この背番号4番を脱ぎたいと思います。この4番は運命だったのかと思ってます。今日はここにいる皆さんにお礼が言いたいです。まずはこんな最高な雰囲気の中優勝してくれて本当にありがとう。チームメイトのみんなには感謝してます。ありがとうございます。マリノスを去った元チームメイトにもありがとうと言いたいです。そしてマリノスの関係者、スタッフ、コーチ、監督、会社の方々、本当に今までありがとうございました。今日は僕の友達もいっぱい見に来てくれています。もしかしたらもう帰ってるかもしれません。あなたたちがいたから僕の人生は何倍も楽しいものになりました。生まれ変わってもし人生がつまんなかったとしても文句は言いません。ありがとう。そして家族、本当に栗原家は最高です。今まで僕に付き合ってくれてありがとうございました。両親、僕が納得いくまでサッカーをできる丈夫な体に産んでくれてありがとうございました。最高な舞台でお礼を言えて親孝行できたと思います。そして最後にサポーターの方々、僕はサポーターの方に感謝という言葉を教えてもらいました。いい時も悪い時も誰よりも大きな声で応援してくれたこと一生忘れません。いつか恩返しできるように頑張っていきたいと思います。